寝坊しました。オッケー、小野寺。授業終わったら、俺のとこ来て。はい、ごめんなさい。はい、じゃあ今日は授業ここで終わりまーす。失礼しました。先生遅刻してしまって。お前、数学1時間だよ。1時間半です。乗り換えを2回やって申し訳ないです。でも寝坊だろ。いやー、でも寝坊しない。いや、いや、なんか理由があるんだろ、ちゃんと言えよ。すいません、寝坊しました。はい、お前もう終わり。今日から練習来なくていいよ。小野寺、お前起こしに来いって言ったやろ。いや、ピンポン鳴らしましたよ。言われた通りにベルボンドの301号室ですよ。鳴らしましたよ、ピンポン。それ、わての隣の部屋やないかい。もう二人とも明日から学校来なくていいよ。いや、僕ピンポン鳴らしに先生も分かってくれたじゃないですか。寝坊じゃないんですよ。なんで分かってくれないんかな。先生、サッカー部やめます。何言ってんの？もう決めたことなんで。どうしたんですか、そんなに吉野君落ち込んで。サッカー部やめることにした。